はい、どうも、シャチクです。本日は自由空間神楽坂店のご紹介ちょっとさせていただければと思っております。店内はですね、こんな感じですね。実はね、先日ちょっと東京出張に行っておりまして、で、その時にね、ちょっと泊まったところですね。はい、こんな感じです。意外にね、快適なんですよ、満喫の中。まあ、ホテルがね、ちょっといろいろあって取れなくて、で、ちょっと急遽満喫に泊まったわけなんですけども、意外にね、思ってたより綺麗ですね。で、なんかあまりにも綺麗すぎたんで、このような形でちょっと、そこら辺をね、物色しております。で、ここはね、ドリンクコーナーかな。ちょっと僕もあんまり満喫行ったことないんでね、ちょっとすごく感動して撮っちゃいました、思わず。で、ここはシャワールームなんですよ。ほんとすごい。シャワールームもありました。で、お次はまあトイレと。で、トイレの中もなんかすっげー綺麗なんですよね。まるでホテルじゃんって思いながら。はい、こんな感じです。で、なんか変ないかがわしもんもありますね。で、こちらの便器の方もなんかウォシュレットもついてるんですよね。ほんとすごい綺麗だし。で、店内のマップはこんな感じですね。で、ここにね、ブランケット類ですね。あとなんかその、シーツとか、あと、一番上にあるのが見にくいんですけど、枕なんですよ、あれ一応。で、枕も置いてあるといったところで、まあ、コピー機もありますね。なんでもあるなといった感じです。で、コンポタージュを入れております。すごく美味しいです。なんでも飲み放題だしね、びっくりしたわ、本当に。満喫って最近のところすごいですね。で、これがなんか、食べ物のメニューですね。で、なんかいろいろ食べたんですけど、意外に美味しかったです。ゴーゴーカレーがおすすめです。で、ランチメニューはめっちゃ安い、300円ぐらいですね。で、店内をちょっと部屋の上の方からちょっとジロジロと見ております。盗撮ではございません。大丈夫です。っていった感じですね。はい、こんな感じです。はい。で、これはね、なんかロッカーっていうか、金庫かな。で、これが漫画コーナーですね。なんかいろいろありますね。思ったよりワンピースがありますといったところで。本当にすごいいろいろなものがあります。漫画も何冊ぐらいあるんだろうね、これ。で、まぁ、ちょっと進んでいくと、また奥の方にも席があるっていった感じですね。あっちの方は、なんかその、なんか個室っていうより、なんかカウンター席みたいな感じですね。で、まぁ、進んでいくと、もう右も左も、もうずっと漫画っていった感じです。漫画天国ですね。で、前に行くと受付がございますといったところで。で、漫画のね、最新刊とかも、比較的揃ってて本当に心地よかったです。こんな感じでちょっと紹介の方を終わらさせていただきます。ありがとうございました。